諫早市役所を訪れたのは長崎日大の選手や監督ら7人です。長崎日大は去年秋の九州大会で準優勝し、2年連続4回目の春の選抜出場を決めています。去年は準優勝校を相手に延長までもつれる接戦の末、惜しくも1回戦敗退。今年は甲子園での1勝を目指します。昨年はここ一歩というところで勝ちを逃してしまいましたので、その悔しさを持ってこの1年間、しっかりと子どもたちと一緒に汗を流してきました。何としてでも一生をその市民の方々を応援してくれる、サポートしてくださる 皆様にその一生を届けられるように頑張りたいと思いますので、これからもご声援よろしくお願いします。改正とともに県勢初の2校出場となる今年の選抜大会は来月10日に組み合わせ抽選会が行われ、18日に開幕します。